はい、というわけで今回は GoPro Hero 10の開封をしていきたいと思います。それでは段ボールが届いたので持っていきます。よっと、爆弾のようなものが届いてます。はい、こんな感じでシンガポールから届いたようです。それでは早速開けていきたいと思います。アクセサリーも一緒に買ってますので後で紹介します。はい、こちらですね、 GoPro Hero 10です。こんなパッケージになってるようです。ここめくるみたいです。はい、ケース付きのようですね。オープン、こんな感じの状態になってます。 USB のケーブル、バッテリーですね、クリップの備品ですかね、両面テープで留めるタイプのものと、マウントを留めるネジですかね。そして GoPro 本体になります。なんか書かれてますね。めくっていきます。はい、普段一眼カメラよく使ってるんですけど、初めて GoPro 手にしたら軽いですね。コンパクトでいい感じです。楽しみですね。降りてく。というわけで今回いろいろ備品を購入してますので、マグネティックスイベルクリップ、これはバンドルのものでも同封されていたと思うんですが、今回私はショーティーは不要かなと思ったのでバラ売りのもので購入しています。と言いつつこのクリップ欲しいなと思ったので個別で購入をしています。そして予備用バッテリーですね。バンドルについているんでしょうが、今回は個別購入ということで、サブスクプランだと2000円で購入できますので、これも追加で発注をしています。そして 3way2.0 とありますが、これが三脚のここが伸びるタイプとなっていて、ここが三脚として自立することもできたり、またここ普通に手持ちで短く持つこともできますので、ショーティーよりもこっちの方が絶対にいいなと思ったので、ショーティーの購入はせずにこちらの三脚を最初から導入するという形で、バンドルセットではなく個別購入をしているという形ですね。それと何だったかな、防水用のカバーですね。これちょっとオフィシャルじゃなくて互換品のものを購入してみました。概要欄にリンク貼っておきます。そしてネックマウントと呼ばれるものですかね、これオフィシャルになさそうですよね。ですのでこの互換品のものを購入してます。こんな感じのものですね。オープンと書かれてるんですけど、ここをはい、こんな感じでカチャッと止めるタイプですね。はい、こんな感じで首とかにかけて使用するタイプのものですね。それとこれですね、本体でついてきていた SD カードですが、最初から無料でついてくるのが SDXC ではなくて SDHC というタイプなので、これで 4K の60フレームだったり 5.3K の60フレーム、 4K120 フレームなどがどこまで取れるかというのはちょっと気になるところですね。それとこちら保護フィルムですね。私は今のところメディアモジュラーと呼ばれる商品はちょっと購入していないので、なんかメディアモジュラーを購入するとぶつかってしまって保護フィルムが使えないという噂も聞いてはいるんですけど、レンズのカバーですかね、これもついているようです。そして保護フィルムだと思うので、これも後ほど貼っていきたいと思います。ざっとこんな感じだと思うんですが、 GoPro 購入に合わせていろいろ備品を購入してみたので、保護フィルムを実際に貼り付けていきたいと思います。降りてく。というわけで保護フィルム実際に貼っていきたいと思いますが、今回の保護フィルムはこちらですね。フィットスチールっていうんですかね、このメーカーのものを購入してみました。こんなレンズ保護カバーみたいのも付いているタイプだったので、後でちょっとはめてみたいと思います。パッケージの中はこんなものがありまして、ワイプスドライバックと書かれてますね。もう一個ありますね。バック。また出てきた。画面用ですかね。あ、そういうことか。もう二つ大きさ違いそうですね。レンズ側、画面側、それぞれって感じですかね。これが背面のモニターだと思います。そしてもう一個ですね。二つずつ入ってますね。失敗した時用なのか、二台あった時でもいいのか分かりませんが、そんな感じで二つ入ってます。質感としてはこの硬めのフィルムですかね。柔らかいタイプというよりは、こんな感じの質感になってます。あとはクリーナーみたいなのも2つついてますね。謎のシールがついてます。これ何ですかね？という感じで、こんなようなものが入っている保護フィルムの商品を購入してみました。降りてく。それでは早速貼っていきたいと思います。このブロワーがあると、ホコリを飛ばせますのでいいかなと思ってます。これ使わないかもしれないですね。やっていきたいと思います。このレンズ部分からやっていきたいと思います。ある程度うまくいったんじゃないでしょうか。続いてこの液晶画面のとこ、フロントの液晶画面いきます。こんな感じですかね。そして最後この背面も、背面だけ剥がすフィルム部分がないですね。こんな感じですね。
ある程度うまくいったんじゃないでしょうか。ということで3箇所の保護フィルム無事に貼ることができました。中にホコリも入ってないですね。それでは電源をつけていきたいと思うのでバッテリーを入れます。ポリテク、はい、というわけでバッテリーです。これ充電してないですか。動きますでしょうか。ちょっとレバーを下げてこう開くようですね。ここに入れていきます。取っ手になってる感じですかね。こんな感じ。ちなみにレンズカバーはめたらこんな感じになりました。意外といい付属品ですね。では早速電源を入れていきたいと思います。 GO! はい、というわけでこんな感じになってます。ランゲージ、触るとスススッと動いてくれる操作感になってますね。では日本語を選びます。利用規約同意する。 GPS、 SD カードを挿入してください。この付属されたやつ開封していきましょうか。この小さい部分に入れていくようです。入ったかな。入れられてますね。はい、改めてセットアップしていきたいと思います。日本語同意します。 GPS とりあえずオンにしましょう。GoPro を使用するには更新する必要があります。 GoPro の電源をオンにしたまま GoPro のアプリを開きペアリングして続行します。これスマートフォンですかね。降りてく。このクイックというアプリをダウンロードしています。開きます。クイック、はい、 GoPro を持っている、持ってます。ペアリングしましょう。 GoPro ペアリング、 GoPro ペアリング、さあできてるでしょうか。 GoPro が見つかりました。カメラのペアリング、はい、ペアリング中、ペアリング、お、ペアリングできてるんですかね。ペアリングされました。カメラ名を変更、スペースグレーヒーローテンブラック、これでいいかな。新しい名前保存、新しい名前が保存されました。更新プログラムをインストールしましょう。はい、インストール、数分かかるみたいな書かれてましたね。時間かかるんですかね。接続、はい、お、カメラの更新続行、面積事項受け入れて続行。バッテリーが低すぎます。いやいやいや、そんなこと言わないでよ。なんだそれ、キャンセルしかできないですね。キャンセル、どうしよう。充電すればいいのかな。ちょっと充電しながらやってみたいと思います。ポリテク、ここに USB-C 端子らしきものがありますので、これでいいのかな。ちょっとやってみましょう。続行、もう一度試す。問題が発生しました。モードボタンを10秒間、モードボタンってどれだ、これか。モードボタンを10秒間長押しし再起動してください。もう一度ですね。日本語同意する、位置情報オン、更新するにはもう一度アプリの方でもう一度試す。はい、接続、問題が発生しました。これなんだろう、問題って何。全然うまくいかない。更新、お、今度はいけるか。受け入れて続行、了解。 GoPro コントロール接続中、カメラの更新続行、受け入れ続行、ローカルネットワークへのアクセス許可、アクセス許可、降りてく。こうか、もう一回、接続中、カメラの更新続行、受け入れて続行、カメラに接続する、接続、今度こそうまくいくか。お、更新中と出ましたよ。これ更新プログラムをインストール中、カメラの電源をオンにしたままクイックアプリを終了しないでください。 GoPro の電源が数回オフおよびオンになります。結構今本体熱い感じですね。あったかい感じになってます。お、
更新が完了しました。唯一スマートフォンの画面まだ完了してないんですけどね。更新プログラムをインストール中。カメラを確認してください。はい。お、これうまくいったのかな。大丈夫そうですね。ポリテク。はい、というわけでようやくセットアップ完了しましたね。これで GoPro これから使うことができるので、使いながら今後も動画でご紹介できればと思います。意外とこの付属品でついてきたこのレンズカバーなんですが、フィットスチールとかいうところの保護フィルムと一緒についてきたレンズカバーなんですが、まあ、こんな感じでバパッと入るので、まあ簡単にバッグに入れる時とかだったらレンズの部分守ってくれるんで意外といいかもしれないですね。ポリテク。というわけでいかがだったでしょうか。今回は GoPro Hero 10の開封更新処理までご紹介をしてみました。今後実際に GoPro Hero 10を使いながらいろいろ動画にしていけたらと思いますので、よろしくお願いします。もしよろしければチャンネル登録、またグッドボタンを押していただければとても励みになりますので、皆さんぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。またねー。